最近知った衝撃の事実なんだけど、シナモロールって男の子だったのね。あのホテルでめっちゃ可愛い子脱がしたら、おちんちんついてたみたいな。あ、まあそんな経験はないんだけど。はいよ、ひたすらですということで、今回は選手メイン賞やっていこうと思う。ということで、今回紹介していく選手はこちら。無料アロハメッシ紹介していこうと思う。こちらの選手ね、無料で配布された選手なんだけど、前回の無料選手と比べたら能力がちょっとね低いのよ。でみんな結構ね、こいつは雑魚だな、こいつはダメだなっていうね、あの先入観にね追われてるかわいそうな選手なんだけども、この選手強いところある。まずはじめにね、選手のタレントポイントをこちらに貼っておくんで、ぜひチェックしてくれ。で、肝心の能力紹介なんだけど、このまま振り方でもね、ドリブルはもちろん高いのよ。まあ、93だね。言うて94、93、94だからね。ぶっ壊れは変わらずと。先にデメリットをちょっと言うんだけど、まあ、パックメッシュとか持ってる人は、やっぱりこの決定力カーブには期待しない方がいい。やっぱりね、使ってみても思ったんだけど、なかなかにね、外す場面はね、ちょくちょくあるよ。ふざけんなと。で、俺が一番押したい能力は、このボディコンの97という高さ。これ過去最高数値よ。これ叩き売りするべき商品。このボディコン高さ、もちろん相手を背中で受け流すことがめちゃめちゃしやすい。しかもね、ドリブルの使用感もかなりいいね、代物なので、ここの数値が高いっていうのはマジででかいと思った。はい、ということで、今回はこの季節の暑さの風物詩である花火がパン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 打ち上がっちゃってるメッシュを使ってゴールを量産でね、打ちっぱなし行っていこうと思う。ということで、試合へレディゴー。はい、あいつのスカット見てみよう。こういうね、ちょっと無課金気味なスカット多いからね、これ見本になるね。気合でね、中央から行こう。まずはナイス。はい、お疲れと。で、これサイドを振るために来たー。誰ですかね。メイン仕様間違ってる件についてっていうタイトルみたい。はい、ここで中一旦当てていける。ナイスナイスナイスで回ってのこれサイドで、メッシュ上がってるね。ダブダこれジャブと。はい、まあ上出来なジャブだったんじゃないんでしょうか。で、これ当てていけない。待って、デリフトいいね。ごっつんこして、で、これ一旦サイド。オッケーオッケー。で、パスして、打開していこう。オッケー。ダブだ。はい、えい、うわぁ、コロコロじゃねえんだよ、マジで。はいはい、大丈夫よ。はい、来た。はい、ネイマールはドリブルする選手ですよ、と。上から目線。で、立て、立てての。オッケー。ここも行こうぜ。いけるじゃん、おい。お前、やばすぎる。なんかこいつやばすぎるプレイでさ、時空歪めるんだけど、なにこれ強いね、普通に。はい、ゴールキックから3点目。いくぞ。で、これサイド、いつも通りにパスして。はぁ。いって。絶対勝つ。絶対勝つ。絶対勝つ。みたいな失点をしてもクソみたいな得点を取ると。はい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 、こういうね、まあ相手の失点があったからこそメッシの最後の得点がねできたのに過言ではないよね。ありがとう相手。はい、ここで中央から立て、で、これサイドで、ここ空いてると来たんじゃない。あれ？うますげえ。メッシというメッシのプレイがね、ちゃんとできると。これ、偉いね。偉いよ。初めてのお使い。オッケー、落ち着いて。ナイス、ナイス。そのワンパできんのマジでかい。で、これサイド。はい、はい、はい。パースもちゃんといきましょう。で、ここで中央でメッシ流れ見ていこう。はい？オッケー。いいでし。遊んでいくよ。で、立て。ねえ、チョップチョップ空手になれ。この試合すごいね。メッシで一得点以外何にもしてないマジで。相手のスカット見ていきましょう。おー、てか、フェリックス頂点エロ。はいはい、ここで落ち着いて、で、これサイド見つつ、ここに当てると。んで、どうするか。で、ここも、ポゼロ。ねえ、痛いよ。ほいほいほい、暴力は良くないよ。おいおい、このメッシのフリーキック、見たことないか？ロスタイム。再現。よっしゃ一番嬉しい。
このマイアミメッシのロスタイム弾、これ再現しました。はい、ここサイドから、ここで毎回中途に行ってでパスで、これ逆を3つ、ついとパワールなんかすげえ噛んでんだけど俺。おいおいおい、2点目も許しまんか。ねえ、なんでそれ越さないの。はいはい、でここサイドから、これメッシ上がってるよ。待っての、はい、ダブト。ねえ、ファウルでしょ。ねえ、仮面ライダーキックしてるじゃん。サイドから、ここカミングが一旦あるから、でここ落ち着いてポゼって、ゆっくりでメッシ来た。オッケー、痛いでしょ。おはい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 、3度目の正直いきますよ。3度目というかもう決めてるのよ最初。きた、ちょっと高いかな。はぁ、高いのに当たるの。頑張れよ。ナイスナイスナイス、オッケーオッケー。ででここさ、強くない、何それ。で来たんじゃない、いけ。ねえねえ、おあるぞ。ね、ないじゃん。ある、メシいけ、強いなお前さ、なんでそんな体強くなっちゃった、おかしいでしょ。メッシがさ、ファーストフード食いすぎてこれ強くなった説ない。マックとかさ、なんかジャンクフードか、ファーストフードあーみんなね、これね、 ONF とか、あとね、頂点かな、うん、そういったところで使うとめちゃめちゃ光るかもしんない。うん。この使用感通りで、みんなも信じてね、一度でいいんで使ってみてくれ。次回動画お会いしましょう。バイバイ。